ちょっとお部屋をお片付けしてよ。幼稚園の制服もハンガーにかけないとシワシワになってしまうわよ。あらあら、使ったちり紙もそこら辺に捨てちゃって。大丈夫だよ。おもちゃはそばにあった方がすぐに遊べるんだから。そばにあった方が探さなくていいもん。メルちゃん、もう片付けしないのね。それじゃあ魔法の掃除機で全部吸っちゃうわよ。おもちゃもメルちゃんも吸っちゃうんだから。魔法の掃除機？そんな掃除機家にあるの？メルちゃんも掃除機で吸っちゃうなんてできっこないよ。そんな話聞いたことないもん。メルちゃんを吸える掃除機なんてあるはずないでしょ。もうママ嘘ついて。メルちゃんには内緒にしてたけどあるのよ。お片付けしないのね。メルちゃんお片付けしないよ。メルちゃんお片付けするの嫌いだもん。それじゃあもうしょうがないわね。それじゃあメルちゃん行くわよ。掃除機にするのはやめてよ、ママ。ママ、掃除機の中から出してよ。掃除機の中は暗くて臭いよ。ちゃんとお片付けするから。それじゃあメルちゃんちゃんとお片付けできるのね。わかったわ。出してあげるわよ。よかった。掃除機の中は狭かった。わかったよ。メルちゃんちゃんとお片付けするね。約束するよ。ママもお手伝いするから一緒にお片付けしましょうね、メルちゃん。最後まで見てくれてどうもありがとう。今日のお話どうだった？みんなはちゃんとお片付けできる？よかったらチャンネル登録してね。それじゃあまたね。バイバーイ。ねえねえ、メルちゃん。ちょっとお部屋をお片付けしてよ。幼稚園の制服もハンガーにかけないとシワシワになってしまうわよ。あらあら、使ったちり紙もそこら辺に捨てちゃって。大丈夫だよ。おもちゃはそばにあった方がすぐに遊べるん。やめてよ。掃除機にするのはやめてよ、ママ。ママ、掃除機の中から出してよ。掃除機の中は暗くて臭から。そばにあった方が探さなくていいもん。メルちゃん、もう片付けしないのね。それじゃあ魔法の掃除機で全部吸っちゃうわよ。おもちゃもメルちゃんも吸っちゃうんだから。魔法の掃除機？そんな掃除機家にある？ちゃんお片付けしないよ。メルちゃんお片付けするの嫌いだもん。それじゃあもうしょうがないわね。それじゃあメルちゃん行くわよ。メ
メルちゃんも掃除機で吸っちゃうなんてできっこないよ。そんな話聞いたことないもん。メルちゃんを吸える掃除機なんてあるはずないでしょ。もうママ嘘ついて。メルちゃんには内緒にしてたけどあるのよ。お片付けしないのね。メル